ありがとうございます。ありがとうございます。雰囲気変わりましたね。ああ、そうですか。あ、髪の毛染めたんで。はい、あの初出しです。ちょっとプリになってたんで、ちょっと根元をあの染めたら、いやどうせやったらちょっと違うようにしようと思って。で、今日何するか聞いてます？多分ですけど、前回、はい、JP にやってもらいたいことみたいなことをお願いしたはずだと募集かけたんですよ。そう、前回の番組ラストで告知した JP に来てほしい人大募集。ジャンルを問わず募集をかけたところ、え、実際関係ない、11件。11件も来たんすか。一応予定だ6件行こうと思って。ちょっと待ってくださいよ。特番1件目がですね、雪の下からキャベツを取る我が家の雪中キャベツ美味しいですよ、はい、で来ました。いやいや感想じゃないですか。感想やというわけで、今回のドドドドット JP は新企画。番組に寄せられたリクエストに答え、いいよ、JP があなたの元にお邪魔します。剣道は運動神経とか全く関係ないです。運動神経関係なくないわけないでしょ。ナンバーワンドドドット JP スタートです。探偵ドドドドット JP 局長の松本人志です。さあ今回ご依頼をいただいたのはですね、こちらのご夫婦です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。え、どちらがちなみにあのご依頼いただいたんですか。はい、私です。奥様が、はい、奥さんはファンっていうわけではなく、はい、あ、でも知ってます。知ってるのかって言ってないですこの雪の下にキャベツがあるんですよ、うんうんうん、雪を一回取ってからキャベツを収穫するっていう二度手間なんで、はい、すごい大変で、はいはい、JP さんにお願いしたいなと思います。よっしゃ任しとけ。お願いします。これどれぐらい収穫するんですか、一回のシーズンに。一回のシーズンで3万個ぐらいは。3万個収穫しますね。おお出てきた。おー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 おおおおわあ、大きいキャベツ。わあ立派なキャベツですやんか、これ。うおお大きいな。普通のキャベツは、はい、糖度が7度ぐらいなんですけど、はい、うちのは10度以上あります。糖度10度といえばほぼスイカレベル。雪の下で保存することで寒さから身を守るため、甘み旨味が増すのだそう。よいしょ、これでいいですか。わすごい大きいっす。すごい大きいキャベツゲットだ。 J なんでまたこの2人でこの農業やろうって思ったんですか。自分がもともと農業親がしてて、はいはい、もう子供の頃から農業をしようかなって思ってて、はい、もう決めてたんですね、はい、もう将来農家。いや素晴らしいですね、お二人のなんかこの手塩にかけた思いがこのキャベツに込まれてますね、ちゃんとね。なんかあの奥さんのここが好きみたいなとこあるんですか。普通嫌じゃないですか、こんな仕事女の人するのって。まあまあまあ大変ですからね、女性近い仕事ですから。だけどこう嫌って言わずに自分のしたい仕事を、うん、僕がしたい仕事をしてくれるのは本当に嬉しくて、はい、そういうとこ好きですね。何がありがたいですね。なんてこうなんかみすぼらしい感じになりました。寂しい感じになりましたけど。30分ほどの作業でおよそ50個のキャベツを収穫した JP。 さあということでご用意していただきましたけれども、甘みが強い雪の下のキャベツは生のままサラダにしても、サクッと揚げて天ぷらにしても OK。 ただ今の季節におすすめなのはやっぱりキャベツと豚バラの鍋。絶対うまい。お鍋で。うわ絶対うまいやんかこれ。うわあったかい。あご夫婦の愛情を感じますね、ここにね、はい、そしてそれを見守るご両親でね。ただずっと動画を回してじゃあちょっとこれでいただきます。とろとろね。うわぁキャベツがトロトロってあります。あれこっちちょっと待ってください。豚キャベツどっちが主役。
ちょっとあの僕がお手伝いさせていただいたことによってこれちょっと助かりましたかね。助かりました。よかったほら JP 呼んでよかったなってことになったでしょ。はい、では続いてなんですけど、私は小学生の頃から特技はモノマネと言ってきたのですが、自信を持って人前で披露できるものがありません。ぜひ JP さんにモノマネを教えてほしいです、なんかようやくなんかその僕の特技が生かされるとこが来たんじゃないですか。女性らしいです。女性なんだ、なるほど、女性か女性、まあまあまあいけないこともないでしょう、多分ですけどね、こちらのお二人なような気がするんですけども。依頼人はこちらのゆかさん。改めてお話を聞いてみると、小学校の時になんかよく自己紹介で趣味特技みたいなのってあるじゃないですか、でちょっとモノマネをやってて、ちなみにどんな感じで、クロちゃんですみたいな感じで、いいよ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 、いいそういうの大事だから。え、ちっちゃい頃からやってたんですかモノマネ。そうですね、物心ついた時からはモノマネっていうよりすぐ真似するのが好きだった、それモノマネっていうんですよ小さい時から人を楽しませるのが大好きだったゆかさん。しかし自分のモノマネクオリティに限界を感じ、JP に救いの手を求めたという。意外とだから今思ったのが男性のモノマネが多いですよね。高い声出なくて。あ、なるほど、それは実は僕が今お話しさせていただいた時に聞きながら、まずゆかちゃんの地声を聞きたかったんで、でこれでできそうな声がないかなってずっと実は聞いてたんですよ。何気ない会話の中からゆかさんの声質を見極めていた JP、 新たなレパートリーに提案したのはちびまる子ちゃん の、はい、あの野口さんとか知らない知らない、いいよ、知らない知らない、このキーの友ができたら、あのね、まあちびまる子ちゃんで申し訳ないですけど、藤木くんの声ができるんですよ。僕はそんな卑怯な男じゃないよ、やめてくれよ長澤くん、いいね、声のトーンは OK だからそこに抑揚をつけてちょっと細かいビブラートをつけて足していきましょうか。15分間の練習後、その成果を披露する場所に選んだのは、どうもよろしくお願いします、モノマネ芸人 JP とゆか P です。はい、よろしくお願いします今日はですね、あのモノマネのこのコラボをしようということでございまして、ちびまる子ちゃんより藤木くんと長澤くんの会話いきましょう。藤木くん、君はめったく卑怯な男だよ、僕はそんな卑怯な男じゃないよ、長澤くん、おいらバカだから何にもわかんないよ、野口はどう思うんだい。知っている、知っているけど知らんぷり、おっと、こんなところにイクラちゃんがいるじゃないかい。おい、どこに行っちゃったんだい。後半に続く。はい、ありがとうございます。まあでもこれをモノマネやってる間にずっとクロちゃんはもう女子口説いてましたからね。そんなことない、松本さん、しいや、滑らんな。ありがとうございました。お母さんどうでしたか、娘さんのこの活躍っぷり、モノマネは。はい、大満足です。大満足、はい、大満足、はい、大満足です。解決できた、はい、あ、よかった、できました、ありがとうございましたありがとうございました。次のご依頼なんです。はいはい、どこでしょう。後ろの昭和基地っていう駄菓子屋さんです。ちょっと変わった取り組みしてるそうなんで。変わった取り組み、はい、なんだろう。すいません、お邪魔します。あ、本当にすごい、わ、タイムスリップしたみたいなレトロな感じがめちゃくちゃいいですね。変わった取り組みをされてるってお伺いしたんですけど。そうなんですよ。
なんか支援していただいて、はい、ああなるほど、大人の方へ地域で子どもたちを見守ろう、福結びチケットご支援のお願い。要するにこれ大人の方が1000円でここのお店でチケットを買われて、そのチケットを子どもたちにこう、まあ、プレゼントって言ったらいいんですけど、渡して子どもたちに来てもらいましょうっていう取り組みをされてるということです。そうですね、この福結びチケット100円10枚を一つ釣りに地域の大人が購入、チケットはお店に来た子どもたちが自由に使えるという仕組み。新たな試みとして今月からスタートするそうです。はい、山形市にあります、駄菓子屋昭和基地と申します。大人の方から子どもの方まで楽しんでいただけるお店作りをやっています。ぜひ皆さんこちらのチケットをご支援いただいて、はい、うん、地域の子どもたちを元気に見守っていただければなと思っています。わかりました。ちなみにおすすめの駄菓子、はい、練り飴です。練り飴、こうぐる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 って練っていただいて、時間を忘れて練ってください。はい、パチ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 、お口の中でパチパチする、はい、ダイヤモンド、ダイヤモンド、指にゴージャスに挟む、あーいいですね、上沼恵美子さんごっこができるということで、はい、ぜひ来てください。ありがとうございます。お待ちします。続いて JP が向かったのは花城セントラルの24階。ここで待っていたのは、マジですげえな、ブラボー、中学3年生佐藤龍くん。今回 JP の歌声とコラボがしたいとリクエストを送ってくれた。まあ、どういうのでコラボしたんですか。例えば歌ってもらうときにモノマネして歌うとか、うん、全然そういうのを見たいですね。うん、山形の清塚って言われる可能性がありますからねえ、じゃあちょっとコラボしましょう。はい、お願いします。よろしくお願いします。お知らせの後は JP と山形の清塚佐藤龍くんが奇跡のコラボ、まさかのサプライズソングも。あ、皆さんこんばんは、香取慎吾です。今日はですね、龍くんと一緒にマジですねコラボで歌いたいと思います。ガクト二人で写真を撮ろう、懐かしいこの景色だ、あの日と同じポーズで踊けて見せてほしい。山崎育三郎、見上げる空の青さ、気まぐれに雲が流れ、綺麗なものは特に、栄冠は君に輝く。ピアノは4歳からずっとやってますね。本当理想ですけど、ショパンの生まれ育ったワルシャワとかのポーランドの方に留学して有名なピアニストになるっていうのが夢ですね。愛を込めて花束を大げさだけど受け取って、理由なんて理由なく浜田ってどついてくるんですよ。考えられないっすよね。本当に愛を込めて東京のみんなにあなたをブフォー、ありがとう、ブラボー。実は、うん、このロケ日、今日が、うんうん、誕生日という人がいるんですよ。うんうんうん、で、誕生日をお祝いしてほしい。はい。するとここで依頼人が登場。今日が誕生日という依頼人のエミさん。なんと前日は娘のひかりちゃんの誕生日。二人まとめてお祝いしちゃいます。それでは、
改めてお誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。 JP with リュウ君によるハッピーバースデーソングいってみよう。Happy birthday to you, Happy birthday to you, Happy birthday dear 赤井ちゃん、エミちゃん、順番ちょっと逆だったけど、 Happy birthday to you。お二人のために山崎育三郎がバラを持ってきました。本当にお誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。おめでとう。あ、感じ最後のご依頼でございます。いや、今日5件やってきましたからね。ここは何ですか、これホワイトベースですか。あ、剣道や。剣道やってる。やったことあります？ない。剣道は一回もないですね。剣道には縁もゆかりもない JP、 果たしてどんなお願いなのか。今南沼原小学校の剣道スポーツ少年団なんですけれども、4人が6年生なんですよ、卒団してしまうと5人しか残らなくてギリギリなんですよ。 JP さんに剣道ってこんなに楽しいよっていうのをアピールしてもらいたいなと。あ、大役ですねこれ。なぜかというと私は剣道やったことがないという。大丈夫です。大丈夫ですか。剣道は運動神経とか全く関係ないです。運動神経関係なくないわけないでしょこんな。あの、一生涯できるスポーツなのでやってみたらいいんじゃないですか。やってみたらいい。着替えますか。着替える。心の準備ができた。南沼原剣道スポーツ少年団の活動は週3日、剣は心なりをスローガンに、技術の向上はもちろん心の育成を大切に剣道に打ち込んでいます。剣道初挑戦の JP、 身をもってその凄さを体感することに。え、早速？すごい。もう何年なんですか、やられて。3年です。1級です。1級。もうすぐ初段ってやつやつだ。すごい、もう早すぎて全く見えへんかった。電光石火のように。剣道やってて一番楽しい時って何が一番楽しいですか。一本取った時ですかね。それはね、俺も一緒なんですよ。お笑いも剣道もそうですけど、あの、このスパーンと決まった時っていうのはものすごく気持ちがいいっていうのはやっぱ共通して言えることなんですよね。もう竹刀持ってこう向かってきた瞬間、虎のように見えてめちゃくちゃかっこよかったんですよ。やっぱ今よりも、あの、上手くなって、あの、強くなって、しっかり上達で、できるようにしていきたい。剣道はとっても楽しい武道、そしてスポーツです。一度体験してみてください。剣は心なり。